こんばんは。6月13日午後7時をちょっと回りました。いつも申し上げておりますけれども、やはり生放送ですので、今日はですね、配信に若干とろみましてですね、生放送の醍醐味といいますかですね、面白さですね、ということで、今日も生放送でお送りしております。607回のしゃべくり松野です。今日の松野なんですけども、もうちょうど良かったですね。暑くなく寒くなくというところで、過ごしやすい一日でした。ということでですね、先ほども申し上げましたように、生放送でお送りしておりますけれども、今日のゲストなんですけども、松代でですね、東条で、大紫の保護と、それから観察会に向けて、努力されておる平井勝さんと清水隆三さんにおいでいただきました。今日はどうぞよろしくお願いします。お願いします。今日もですね、素晴らしい日だったんですけども、この今出ております清水さん、ちょっとこう説明していただいていいでしょうか。はい。まず我々は今まで小生物育成環境保全プロジェクトという長ったらしい名前だったんですけど、皆さんの意見で松代大紫の里っていう会に変更になりましたので、それをまずお知らせしておきたいと思います。で、観察会に向けて今日のビデオをとか写真を見ていただきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。はい、まずこれですね。はい、この、今出てる大紫なんですけども、はい、これについてちょっと観察下で見れる状態のものを、写真とビデオでちょっと、お見せしたいと思いますので、はい、よろしくお願いします。はい、今清水さんお話ありましたけども、今日はですね、皆様ご期待いただいてですね、素晴らしい感動的な動画がありますので、ぜひぐっくりとご覧いただきたいと思います。はい、それではこれは、はい、これはエラキー、あ、出てないんですね。はい、じゃあこちらの方を見ていただいて、はい、大紫の、幼虫が、秋から春5月近くまでこういう状態で木の下の葉っぱのところで越冬します。はい、これは、それで、はい、袋を越冬して今度、いよいよ大きくなるために、葉っぱの出る頃、保護したのとか、はい、木の下のに過ごしたものを捕まえたりいろいろしながら、ああやって袋をかけて大きくして皆さんに見てもらうようにしてます。はい、これは、はい、それが、大きくなってきた幼虫なんですけども、秋麗っていう状態で、これから時期にさなぎになるわけなんですけど、とっても可愛いんです。可愛い顔してますね。はい、いやいや愛らしいね。そうですね、もう猫や皆さんが可愛がってる猫や犬よりも可愛いぐらいに いい顔してると思います。はい、はいはい、これは横顔ですね。はい、はいはい、はい、その、はい、今の幼虫から今度サナギに変化するわけですけども、はい、それが感動的な画面動画ですので、よく見ていただきたいと思います。これは何をしてるんですか。サナギになるため の変化の過程なんですけど、角が取れてだんだん上上がっていって、はい、それから落ちて本当にサナギの形になるっていうことなんですね。それを早送りでやってます。はい、これが、大きくなって今のやつ、のがサナギになった状態です。木の葉と
全く同じようで、ちょっと見るとわからないぐらいのものです。これはそうなんですか。はい、なんか私なんか葉っぱにしか見えないんですよね。そうですね、はい、そう、これをね、観察会の時でちょっと子供が触るとピクピクっては動くんで、ものすごい感動して大騒ぎになるぐらいの感動するが状態の、ね、はい、はい、これはそれから、これがこれが今葉っぱ孵化する状態、ちょっとそこから行ってくる。わあ、すごい。ああ、すごいですね。皆さん言ってくれる。ちょっと渋さん、もう一回。はい。何回でも見てください。この場面に立ち会うのはなかなかね、いつでもできるってことはないんですけども、ちょうどいい素晴らしい時期に行くと。こういう立ち会うことができます。感動的だ。いや、すごい。もう一回。いや、すごい。いや、これは清水さん、本当に感動的な素晴らしい。いや、何回見ても飽きないですね。そうですね。いや、素晴らしい。はあ、これはもう何回見てもしょうがないね。そうですね。もうしょうがない。はい、次に行きたいと思います。はい、これは。はいはい、皆さんちょっと説明してくれ。これが成虫になりました。オスですね。あ、綺麗ですね。おー、これは大きい方がメスで、はい、これがメス。小さな方がオスです。あ、なんかオスの方がなんか美しいじゃないですか。なんか人間と違いますね。人間のだらこう男の方が大きいんですけど、これがオス、これがメス。メスの方が大きくて。はい、なんかあんまりね、ちょっと人間と違いますね。はい、これはこれがメスですよ。はあ、メスですね。メスとオスがこのメスを見つけて、はい、そうやって行動するんですよね。あ、これは何してるところですか。これは樹液をしてるところですね。ここで今なんか蜂がなんか狙ってるんですか、こちらを。そうじゃなくてね、蜂もやっぱりこの蜜って言いますか、樹液を吸いに来る。吸いに来る。ああ、なるほど。これは、あ、産卵。これが産卵ですね。そうです、交尾が済んで、しばらく何日かした後に産卵。これはちょうど産卵しているところです。おお、何これ、もう一回やってみた。動いてますね。はい、産卵の数かなんか出てましたか。というところですね。産卵の数かなんか説明してくれるって。これが大体1回の産卵で50から100ぐらい1頭あたり産むんですけれども、これが自然界では親ってますか、はい、成虫になるには大体100個の卵で1つないし2つぐらいだというふうに言われてます。全然釣れてる。画像が、画像も釣れてる。あ、これでちょっと今、ちょっとすいません。ずれてる、全然ずれてる、ずれてる。はい、これは産んで、この状態で、何日か、そのままです。で、はい、これが10日ぐらい
は経ったと思うんですけども、孵化した瞬間ですね。これも外敵から狙われたことあるんですか？そうですね、あのクモにとかカメムシとか、要はあの幼虫の体液をみんな吸っちゃうんですね。天敵がたくさんいるんですね。それがあの何日か経って、はい、まだあのこの状態ではあまり食べてないというか、あの茶色のまんまですね。でこの大きさで大体あの葉が枯れると越冬する体勢になる。なるほど。これはこれはあの全部葉が枯れて落葉して、はい、その葉と一緒に葉の裏に越冬してるわけですね。あ、そこで越冬するわけですね。だからまあこれはだから葉を裏側あの返して幼虫をあの見えるようにした状態です。あ、なるほどね。本来は下の方です。学校これなんか、はい、なんか蚊帳みたいなのずっとあるけど、はい、学校あの学校でもあの、大紫を観察するっていう、あのことに皆さんがあの関心を持って、協力していただいているものでハウスを作ったり、各学校で何校か、はい、こういう形で、作って観察しています。はい、生徒が説明してますね。はい、この間ねちょうど蝶々がいっぱいあのハウスの中にいたもので、はい、それをみんなで話そうかっていうことになったら、はいはい、先生が連れてきてもらって、ね、感動な場面がありました。これははい、中にテングチョウがいっぱいもう10匹以上入ってたと思います。あとゴマダラチョウとか。これもそうですか？そうですね、それもそうです。いろいろな各学校でいろんな形で、うん、あのこういう網をかけて、観察しています。まあ、朝あ生徒が出てきたらちょっと覗けるような形にしてます。に合わせてああいう格好になっちゃう。ああ、なるほど。あ、はい、これはあとはそれあのこの大紫の里で見られる、まあジャクワグハとかいろいろな蝶があるんで、はい、ちょっと見てもらいたいと思います。あ、これはあこれもそうですか？幼虫ですか？ジャクの幼虫ですね。この側槽が馬のつるくさっていう、つるくさなんですけど、それしか食べないんです。これはあれどっか、はい、あの大紫の里の看板のある上のところにあのそういう、巣を作っちゃうんですね。はい、これさなぎが、どこれがさなぎですよね。はい、どこライハルまでこのままじっとしてて越冬するんです。この間素晴らしい動画とか写真がたくさんありますね。これはそれがジャコウ、はい、ちょっと変わってるあれですね。あのあこれが出たとこですか？はい、出たとこですね。じゃあ出ても本当に生まれたてというとこですか？そうですね。素晴らしいですね。はい、これはあ今のジャコワンゲ。そうですね、ジャコワンゲ。こう飛んでるとこが綺麗ですね。はい、これはアサギマダラですね。あの旅する蝶と言われて、およく聞きますね。あの春先あの、まあ、あの四国九州、はい、あの沖縄の方からあの東北に向かって、はい、行きまして、東北で繁殖して、その繁殖したものが帰りにこの大紫の里に帰ってくる。アサギマダラの好きな、まあ、これは蜜吸うためのあれなんです。藤葉とマンがたくさん植えてあるんで、それを
蜜を吸いに行くと言って、また南の方へ帰ってくるということです。ああ、なるほど。はい、これは、あ、これもそうですね。そうです、同じですね。はい、あ、これもそうですね。はい、そうですね。はい、これはちょっと切れてるんですが、これは何つながろう。これはですね、あの、ヒョウモンチョウの仲間でツマグロヒョウモンっていうのです。もともとは南進の方までしかいなかったんですけど、温暖化の影響でこの北進でも最近たくさん見られるようになりました。これもまた変わった。これもヒョウモンですから、これが表になるんですけど、これがヒョウのもうしてるんで、ヒョウモンって。なるほどね。はい、これも変わった。天狗町、これも変わってますね。天狗町、これもあの、えのきを食べる、やっぱりあの同じえのきをあの食草にしてる蝶ですね。鼻がちょっとね、あの天狗のように長いんですよ。鼻って言っていいのかどうか。これが、これがね、あの今天狗町のさなぎです。ゴマダラ蝶。これはゴマダラ蝶ですね。これもやっぱりあのえのきの葉を食草にしてます。これは、あ、これは何？桜ですか？あの、ホムラサキの里ではいろいろなことをちょっと関心を持ってやっておりました。あの、桜の木もすごく立派なのがありまして、春の花見の時は、ちょっと花見もやろうかなということでベンチを作るために、置くために運んでるところです、はい、それでこれは看板を最近、あのちょっと古くなって、日痩せって言いますかね、してきたのでちょっと塗り替えって言いますか補修しました。これは、はい、あの森には木がいっぱいあって、それを ある程度切ったんですけど、その切った株が残ってなかなか草刈りやるにも大変なもんで、中澤建設さんに、建築さんですかね、はいはい、協力していただいてこの間たくさん掘りました、はい、はい、これは、これは、まあ、観察会用にあの、55型のテレビを今年購入しました。だから、観察会に、実際に見れない画面場面もこのテレビでどんなほとんどのことは見れると思いますんで、ぜひここでまた観察会に来ていただいて見てほしいと思います。これは、はい、大学生が実習ですかね、実習で、4人ほど今年は来ていただいて、まあ、短期間なんですけども勉強したり、いろいろしています。あの、はいはい、これはあの、まあ、大紫の里への道順なんですけども、今地図に入ってるのはあの古い方 の道順で来る方あのなんです、方法なんですけども、今度真っ白バイパスができたんで、温泉橋西から東へあの曲がっていただくと、この矢印の方向に行きます。自動的に大紫の里に着きます、はいはい、そのそばに駐車場もありますんで、はいはい、あのまたぜひ来ていただきたいと思います。で最後にこの先ほどの、これですかね、最後にあの先ほど行くんですが、観察会、はい、もう一回、はい、観察会は7月の3日、はい、一般なんですけども、それ以前にはあの小学生、まあ、保育園幼稚園の方も来れるところは来るようにあの予定しています、はいはい、あと、まあ、大紫の里の、ね、はい、環境もあの、夏は涼しくて、とっても過ごしやすくなってますし、あのテーブルもありますし、トイレもありますし、気楽にあそこへ来て、楽しんでもらいたいと思います。わかりました。今日はどうもだいぶあのトラブってしまってね、時間も延びてしまったんですけども、
お忙しいところ今日はありがとうございました。どうもありがとうございました。皆さん今日は素晴らしかったじゃないですか。今日はね素晴らしかったんですよ。見てましたね。やはりこの浮かするところね、もう感動的でね、何回も私見てしまったんですけどね、いや素晴らしかったです。感激しました。あのような素晴らしい動画を見れるのは本当に幸せですよね。はい、はい、あ、これは後で予告の時に。これでいいよね。はい、じゃあそれでですね、昨日ですね、マスレキシャ110歳っていうのをやりました。でね、友也さんがね、こういうね、飛車は星を見るっていうので、いろんなね、その今着の写真集をちょっと作りましてね、そこでも販売いたしましたんですね。はい、これ歴史。でこれもね、結構いろんなこの街の中の風景だとかね、そういったものが出てます。はい、これ駅舎でこう販売したんですけど、街歩きセンターでもね、今度は取り扱うっていう形でやりますので、2200円かな、消費税込みで販売いたしますので、今日持ってきていただいたんでね、またお時間あれば見ていただいてご購入いただければありがたいかなというふうに思います。これも懐かしいそのったものが、ね、出ております。絵で描いてあるのでね、ぜひご覧いただいてご購入いただければと思います。はい、はい、そんなことです。はい、じゃあ来週は、はい、来週ですね、来週は私ですかね。はい、そうですね、はい、はい、そうですね。実は今年度ですね、4月に、校長先生じゃなくて教頭先生ね、着任されましてですね、でそのいろいろ着任された中でですね、教頭先生がですね、本当にね感動的な思いをされたそうなんですよ。でそのような思いをですね中心にお話ししていただきたいと思うんです。それでまあ、それとバスですね、今日も、この町長ですね、大紫ですね、大紫の里ということでお話になったんですけども、はい、やっぱり教頭先生もですね、この大紫の、ちょっとこれ映してもらっていいですか、はい、教頭先生もですね、この大紫の里ね、これ関わってらっしゃるんですよ。あ、そうなの。この保護にね、だいぶご尽力されてるようで、まあ、ここら辺のお話もですね、明日、じゃねえ、来週ですね、明日じゃねえ、来週、今日噛んでますね、だいぶ、はい、来週お話しいただけるんじゃないかと。来週は何、教頭先生だけ。そうです、教頭先生だけで、はい、今右側はあれだね、小林さんですかね。小林さんだね、はい、そのようなね、はい、感動的なお話と、はい、本当に観察していただく、はい、ご苦労話なのでね、はい、交えてお話しいただけるんじゃないかと、はい、こんなふうに思っております。わかりました、はい、じゃあ来週ですね。はい、そうですね、それでは来週のしゃべくり松のどうぞお楽しみに。はい、松代はあなたの街、それそれそれくらい松代、また見て。